か。調子こいてんじゃねえぞお前。こっちは俺らの仲間だぞ。まともに生きてねえやつがまともに生きてるやつ非難すんのはおかしいだろ。一番参っちゃってんのは浅木の方なんだよ。昔の仲間が犯罪者になってこんなとこに来るなんて思ってなかったんだから。仲間裏切ったのお前の方じゃねえかよ。もうこの辺にしましょう。でも飛田さんね、もし昨夜浅木が怪我でもしてたらこんなもんじゃ済まなかったですからね。